はい、ミツバチハニーのルミです。今日は、牛乳がたくさんあるので、その牛乳を使って自家製のヨーグルトを作っていきたいと思います。で、その時にはインスタントポットを使いたいと思います。で、これが牛乳になります。ハーフガロンで、今1ガロン、約3.8 リットルぐらいですかね、あります。で、ここからインスタントポットを使っていきます。で、牛乳の方なんですけれども、たくさん牛乳があったので、できるだけ使いたかったんですけれども、今これハーフガロン目ですね。だいたい 1.9 リットルぐらいを釜の中に入れています。そして、もうハーフガロンですね。もう一本の 1.9 リットルぐらいを入れたんですけれども、もうこの時点で釜がいっぱいになってしまったので、今回は1ガロンだけ使うということにします。そして、釜の上の蓋をしっかりと閉めます。で、ここから、ヨーグルトの方のボタンを押していくんですけれども、ちょっと見にくいので、釜の前にカメラを移動します。ここに今ヨーグルトのボタンとボイルって書いてあるんですけど、そこを押します。はい、今ちょうど1時間ぐらい経ちました。ボイルのボタンを押して、このヨーグルトのボタンを押して、そしてボイルにして1時間経ったところです。で、蓋を今開けてみます。そうすると、こんな形で今結構熱くなっている状況です。で、これを今度、110度ですね。110度ファーレンハイトまで下げていきます。これがキャンディーサモーメーターって言って、お菓子とかを作るときに使う温度計なんですけれども、これで測ると、今どんどん上がっているので結構熱いです。もうすでに150度、160度ぐらいまでいっているので、レッシで言うともうすぐ75度とかですね。なので、これを110度とかですね。なので、40度ぐらいですかね、まで下げていく必要があります。なので、しばらくこれを置いておくことにします。今、温度計の温度がだいたい110度 F ですね、になりましたので、これから、ヨーグルトの方を加えたいと思います。で、ヨーグルトの方は、市販のヨーグルトになります。何でも好きなヨーグルトで大丈夫なんですけれども、これは、バニラでお砂糖が少なめのこのようなヨーグルトになります。これを少しスクープして、これが、ね、種になるので、これをよくかき混ぜることになります。これが、泡立て器でよくかき混ぜた後になります。で、今度はこれに蓋をして、そして、ヨーグルトのボタンですね。そうですね、ヨーグルトのボタンを押して、先ほどボイル使ったので、今度はボイルではなくて、私はだいたい9時間セットアップするんですけれども、9時間ヨーグルトをセットアップします。で、セットアップした後はカウントアップをしていくので、9時間になるまでどんどんこの時計が増えていくっていう形になります。で、これで9時間待つことになります。で、これが、できたヨーグルトになります。すごい量なんですけど、1ガロン作ったので、すごい量なんですけども、こんな感じで
ヨーグルトができています。で、これをタッパーウェアに詰めていきたいと思います。これがヨーグルトの様子です。こんな感じになります。すべての容器なんですけれども、熱湯消毒をしてペーパータオルでよく水分を拭き取って使っています。本当だったら瓶とかの方がいいと思うんですけれども、その方が長期保存が可能だと思うんですが、私は結構消費が早いので、今回プラスチックの容器を消毒して使っています。まだこんなにたくさん残ってます。これが1ガロンのミルクからできたヨーグルトです。だいたい 3.8 リットルぐらいですかね。それからこれぐらいの量のヨーグルトができました。で、開けてみるとこんな感じで結構普通のヨーグルトが上手に今回はできました。はい、以上で今日のヨーグルト作りの様子を終わります。家庭でヨーグルトを作るとたくさん一気に量ができるのでしばらく買わないで済むので、そこはとっても便利です。はい、じゃあお天気そんなに良くないんですけれども、朝ごはんいただきたいと思います。昨日作った自家製ヨーグルトを使ってヨーグルトパフェを作ってみました。ご興味のある方は概要欄の方でレシピをご覧ください。蜂蜜が固まってきてる。美味しいです。入っているものを簡単に説明すると、シリアル、自家製ヨーグルト、フローズンの冷凍バナナ、その上に自家製アップルソース、さらに自家製ヨーグルト、その上にフローズンのブルーベリー、そして最後にうちのミツバチから採蜜した蜂蜜を乗っけています。下のシリアルと混ぜてもいいし、シリアルがシャキシャキして美味しいです。大量のミルクを使ったヨーグルト作り、蜂蜜をかけたヨーグルトパフェはいかがでしたでしょうか。チャンネル登録もよろしくお願いします。See you in the next video.